またもや出番なしの遠藤航、リバプールにやっぱ遠藤が必要との声。遠藤はここまで露骨に序列下げられちゃってるのか、3バックにしたのに、遠藤じゃなくてカーキス入れるスロット、今年のリバプールはダメだ、なんで遠藤はこんなにも使われないんだろうか、どっからどう見ても遠藤やろ、グラフェンベルフの方が上手いけどチームで考えたら遠藤やろ、アンカーに遠藤を入れろよ、無能ハゲが。なお、失点しゆ。失点の場面、遠藤なら中のスペース埋めてくれてたと思う、3バックなら遠藤だろうな、結果それで失点してんのスロットクソすぎ、正直ブラッドリーではなくゴメスだったし、遠藤で中盤のバランス取るべきだったと思う、クロップの時も最初遠藤の扱いこんな感じだったよな、スロットにもだんだんと身に染みるはず。遠藤選手入れないから3バックの前ゆるゆるだよ、結局のところ遠藤入れないとカウンター食らったらきついんよ。ジョー・ゴメスと遠藤は本当に信頼されてなさそうだから移籍やな。